本日の企画、サッカーカーリング対決。はい、どうも皆さんこんにちは、サンキュー審判員松浦克です。よろしくお願いします。というわけでサッカーカーリング対決をやっていきたいと思います。見事勝利したチームにはなんと豪華景品があります。その豪華景品というのはコンビニのゾロを歌うことができます。それではキックオフに入っていきたいと思います。用意スタート。はい、じゃあ、コートとボールとかどうなんですか。最初はグーじゃんけんぽい。あいこでしょ、あいこでしょ。ボールで、コートはこちらお願いします。はい、じゃあ、1年生ボールで、2年生はコートで。2年の平野右京です。対決ルールは至って簡単。ゴールエリアから蹴ってハートマークに一番近いチームの勝ちですわ。みんな頑張るんやで。え？1年キャプテンの浅田です。いつもお世話になってる2年生ですけども、今日はぶっ潰します。同じく1年の伊勢光です。正確な左足を武器に戦っていきたいと思います。同じく1年の原誠二です。今日は先輩に臆することない、頑張ります。1年の駒澤です。2年生お疲れ様です。さよなら。小倉日向です。頑張ります。奥田飛龍です。絶対に勝てるように頑張ります。大橋ゆきです。頑張ります。俺の右足は中村健吾、小泉大和です。絶対勝つぞ。行こう。やばい。
ジャーで測っていきたいと思います。2年生ボール1メートル40、1年生ボール2メーター15、結果2年生の勝利。はい、というわけでそれでは勝利チームの2年生にはコンビニのプロを歌っていただきましょう。それではいきます。2年生チームによるコンビニのプロ、バラバーバラバー、リベンジマッチお願いできないでしょうか。お願いします。いや、まあちょっと楽しみ方があるじゃないのっていう話じゃないか。一曲しないとでしょ。どうすんのどうすんのどうすんの、これ頭を頭先へ。はい、やらせてください。やりますか、リベンジマッチ。まあやってあげましょう。やります。じゃあリベンジマッチといきましょう。あお前たちを見て。スタート。2年生チーム1メートル30センチ、はい、1年生チーム4メートル30、惜しい惜しい。結果2年生チームの勝利。はい、というわけで、勝利した2年生チームには、豪華景品、コンペキの空を歌っていただきたいと思います。勝利チームによるコンペキの空、コンペキの空、青く散れる今夜まで、友と同志は燃えて、人の歌を沈む者は我ら忘れた。今回の試合は2年生チームの勝利で終わりました。以上でサッカーカーリング終わりです。バイバーイ。サッカーカーリング対決。